はい、今回はですね、TBS の社員が日本に避難中のウクライナ人女性に、肉体関係を迫った事件についてやっていきましょうか。トースポがですね、TBS に取材をしていまして、今回の事件について、否定をしたというような記事を出してるんですけども、これですね、否定をする中でもですよ、まあその否定自体がですね、嘘だろっていうような否定なんですけども、まあまあ、否定をする中でも、一部本来この不適切な行動であるにもかかわらず、事実をですね、認めちゃってるじゃんっていうようなですね、お話もありましたので、そのあたりもですね、ちょっと紹介していきたいと思います。まあそもそもですね、これ否定しても誰も信用しないんですけどね否定しても無駄なんですけどね、嘘つくなーっていう風にしかやっぱ思えないんですよね。個人的な印象は嘘つくなー、さすがどっかの国の奴らばっかり集まってるだけはあるなーっていうようなですね、そんな印象ですね。今回ですね、トースポからはこうやって記事が出てるんですけども、TBS はですね、自分たちからはこう説明文一切出してないんですよね。説明文ですとか謝罪文、今まで全然出してないんですよ。普通ですね、これだけ世間で話題になっていればですよ、こう放置しないじゃないですか。なんかこうなってるんだからもう放置しないでですね、何か説明文とか謝罪文出せばいいじゃないですか。こう TBS のホームページを見てもですね、自分たちからこう説明してる文書とか謝罪文ないんですよね。こう自分たちからやるべきなんじゃないかなというふうに思うんですけどね。こうやってですね、無視を貫いて、炎上が収まるのを待つ、まあそういう作戦なんですよね。まあこの事件の説明と社員をこのクビにしましたぐらいのですね、報告っていうのは必要なんじゃないかなというふうに思うんですけどね。まあ世間で話題になってるだけじゃなくてですね、これって日本だけじゃなくって海外でも話題になる可能性のあるようなお話じゃないですか。こう日本の評判を落とさないためにもしっかりと説明、謝罪、それから加害者の、社員をですね、クビにしました。それぐらいのですね、報告、今すぐ必要だと思いますけどね。じゃあちょっと今回ですね、トースポから記事が出ていますので、こちらのトースポの記事の方を紹介していきたいと思います。今回の記事こちらです。ウクライナ避難民女性に TBS 社員が不適切行動の SNS 情報拡散。局はホテル誘った事実否定っていうのでですね、こちらトースポの記事になります。TBS 男性社員が取材を通して知り合ったウクライナ避難民女性に不適切な行動を取ったという話が出回り、SNS を中心に騒動となっている。ネット界一の情報屋として知られる有名ツイッタラーが一連の件についてツイートし一気に拡散した。これが本当ならばあまりにもモラルに欠く行動だ。それこそ国際問題に発展してもおかしくない。そこで TBS に聞いた。 TBS 社長室広報部は8日、当社記者が女性をホテルに誘ったり友人を呼ぼうとした事実はございません。記者と女性がスマホの翻訳機能を利用して会話していたことなどにより、当事者間で何らかの行き違いや誤解があった可能性を懸念しておりますと疑惑を否定したっていうのでですね。まあ無理がある言い訳ですよね。まああとはですね、否定をする中でもですね、一部事実を認めちゃっていますと。やっちゃったー取材を通してですね、こう知り合ったウクライナ避難民の女性を、バーに誘って、二人でバーで会ったことはですね、否定していないんですよね。この翻訳機能を利用して、会話してたって言ってるからですね、実際二人では会ってるんですよね。バーで会ってないっていうのも否定しないですからね。まあそもそも仕事の取材で知り合った女性をプライベートで呼び出すっていうのもですね、おかしなことじゃないですか。仕事上知り得た情報をこれプライベートで使ってるわけじゃないですか。これ普通の会社であればですね、禁止されてる行為ですよ。仲のいい取引先同士とかならまだ理解できると思いますけども、これ相手嫌がってるわけじゃないですか。普通の企業同士の対応であれば相手の会社からクレームが来てもおかしくないですよね。仕事上連絡先交換していて、プライベートでも連絡してくるんですけども、お宅の会社の人どうなってるんですかとかっていうふうに普通言われるじゃないですか。これ個人、まあウクライナ人女性の方が弱い立場、もう避難民で日本に来てるっていうので、まあちょっと弱い立場って言い方も良くないと思うんですけど、ちょっとまあやっぱりウクライナ人女性の方からしたら、まあちょっとなんか自分が立場弱いっていうふうに思ってしまうような、立場でいらっしゃる人に対してですね、仕事で知り得た情報を使ってプライベートで連絡をしてしまうと、しかもバーに呼び出すって、まあ普通に考えたらありえないことだと思うんですけどね。まあ二人で会う意味もわかんないですよね。下心丸見えじゃないですか。
まあでもこういうテレビ局の社員って多そうですよね。街頭インタビューとかでよくこう話、いきなり知らない人に話したりするじゃないですか、テレビ局の人って。こうやってですね、女性の連絡先聞きまくってですね、その情報を使って後で誘い出すとかっつってですね、やってるやついっぱいいそうですよね。まあ、ウクライナ人女性綺麗な方多いですからね。そういうところで興奮したんでしょうか、小倉さん、教えてください。あとはですね、このスマホの翻訳機能というのも教えてほしいですよね。翻訳アプリかなと思うんですけども、どのアプリなんですかね。普通の会話してたらですね、あなたを私とセックスしたいんでしょとかですね、3人でホテル行こうよとかつってですね、僕の友達呼ぶからとかつってですね、そんな翻訳されないじゃないですか。どういう会話をしたらそういう風に翻訳をされたのか、それ教えてほしいですよね。今の時代そんなに翻訳がですね、ガラッと変わる、こう意味のわかんない翻訳になるですね、あの翻訳アプリなんてないと思うんですよね。そんなポンコツアプリってないと思うんですけども、そのあたり説明してくださいよ。教えてほしいですよね。でこういうところがですね、やっぱり詳細説明できないってことはですね、やっぱり本当にこの噂されているおかしなお誘いをですねしたんでしょって話じゃないですか。こう行き違いとか誤解とか、避難民のウクライナ人女性もですね、なんか悪いみたいに発表するなよっていうふうに思いますよね。ほんとクソですよね。まあ、クソなのは、もう、お前の会社の社員だぞっていう風なことをですね、教えてやりたいですよね。まあ、会社としてもクソかもしれないですけども、まあ、今回、社員がそうやってクソなことやってるぞっていうのをですね、しっかりと知ってもらいたいですよね。これ、誤解だったらですよ、TBS 社員がですね、ウクライナ人女性に、後日、謝罪なんてしないと思いますし、体が目的だったのかっていう風に、ウクライナ人女性に聞かれてですね、既読スルーとかってしないじゃないですか。いや、それって翻訳アプリが間違ってたんですよとか説明するじゃないですか。そういう説明もしてないわけじゃないですか。こう 3P を受け入れてくれなかったからって言ってですね、拗ねて無視しちゃダメですよ。本当に気持ち悪いな。気持ち悪いやつですね、本当に。で今回のですね、気持ち悪い TBS 社員についてですね、トースポの記事にですね、いろんな、コメントがですね、ネット上で出てきていますので、ちょっとご紹介していきたいと思います。こちらのトースポの記事に対してですね、いろいろ面白いコメントありましたの、興味深い、コメントありましたので紹介していきたいと思います。参考までに今回の記事についていいねとリツイートさせていただきます。まずこちらのコメントですね、仮に誤訳だったとして、翻訳が間違っていたとしてってことですね。一つ目、後日メールで謝ってる理由は何かって。いや、なんで謝るのかと、翻訳アプリが間違っていただけなのに、翻訳アプリが間違ってたことも説明しない、なぜか謝罪をしてる、なぜなんでしょうか。教えてほしいですよね。やっぱりホテルに誘ったり 3P 誘ったりしちゃったから、それでちょっと機嫌悪くしちゃったから、謝ったんじゃないでしょうか。はい、そういうところも詳しく教えてくださいね、小倉さん。はい。で、二つ目がですね、その場で電話で知人男性を呼び出そうとしたのはなぜか。まあ、これはですね、一応記事の中では TBS が否定しているというようなお話がありましたよね。でもなんでもう一人呼ぼうとしたんでしょうか。なんで三人なんでしょうか。なんという文字が三人、三 P と翻訳されてしまったのでしょうか。ぜひ教えてください。続いてはですね、そもそも取材の一環でバーに呼び出したのはなぜなのかというのでですね、まあ取材って言ってですね、なぜバーに呼び出したのか教えてほしいですよね。で、なぜこうバーに呼び出して取材に関連するお話が一切出てこなかったのか、なぜ日常会話ばっかり、バーでしていたのか、ぜひ教えてほしいですよね。で、続いてはですね、体目的だったのか、質問に対し数日既読無視したのはどうしてなのか、このあたりも教えてほしいですよね。本当に翻訳が間違っていたのであれば、まあ、先ほども言いましたけども、これ既読スルーするんじゃなくって、間違ってたんですよっていうのを教えてあげればいいじゃないですか。こういうことをでも、きちんと説明もしていなければ、既読スルーする、まあ、めんどくさがるっていうことですよね。ってことはですね、やっぱり、まあ、自分が、まあ、やりたいってですね、まあ、ホテルに誘っても、こう、受け入れてくれなかったから、拗ねてですね、無視したっていうようにしか、どう見ても見えないんですけどね。
TBS が否定するなら会社ぐるみってことですかねっていうのでですね、まあ TBS 会社としてはですね、なんか社員の肩を持つようなコメントをされてるわけなんですけども、まあ会社ぐるみでですね、こういうおかしなことをですね、隠蔽しようとしてるんですよね。まあ会社としてですね、なんか明らかにこうネットで出てる情報と社員が話す情報が合ってないですとか、社員が話す情報の辻褄が合ってない、おかしなこと説明ばっかしてくるっていうことをですね、気づいてないというか、まあ隠し、まあ放置してるんですよね。まあ本当に本気で調べるんであれば、なんでそういう対応をしたのかとか、まあここで書かれてるようなことですよね。聞けばいいじゃないですか、会社が。小倉さんに対して。それを聞かないってことはですね、会社もグルになってこれやってるってことじゃないですか。うん。よろしくないですよね。うん、まあそういう会社ってことですよね。はい。こちら、いいねしておきたいと思います。続いてはですね、こちらのコメントです。一人でバーに呼び出したってポイントがしれっとスルーされてる。だからこれは事実ってことなんですよね。何のためにバーに呼び出して二人きりになったのかっていうのでですね。まあおかしいですよね。バーに呼び出すって意味わかんないじゃないですか。まあカフェとかでもいいじゃないですか。レストランとか、まあ避難民の方っていうので生活に困ってるっていうことで、まあ食事に誘って食事をご馳走するとかだったらレストラン行けばいいわけじゃないですか。なぜバーなんでしょうか。酔わせて持ち帰ろうとしてたんじゃないでしょうか。はい。まあ持ち帰ろうとしてたのは、うん、言われてますからね。ホテルに行こうとしてましたからね。はい。もしくはホテルに近いバーだったんでしょうか。いつもそういうルートでホテルに行くんでしょうか。教えてください。続いてはですね、こちらのコメントです。29日が TBS の株主総会っていうのでですね、今月6月29日にですね、TBS の株主総会があるようです。ぜひですね、この場でですね、今回の事件についてご質問される方いらっしゃったら、教えてください。質問いただける方、TBS の株主の方で、今回の質問について、ぜひ質問していただけないでしょうか。ぜひお願いします。はい。まあ、こういう辻褄が合わないところがありますよとか、そういうところもですね、ぜひ株主総会で指摘していただけると嬉しいです。はい、こちらもいいねしておきたいと思います。こちらリツイートもしておきましょうか。ぜひ教えてください。続いてはですね、こちらのコメントです。やべえスキャンダルやん、しかも心理的精神的苦痛やん、かわいそうっていうのでですね、まあそもそもですね、ウクライナにもともと住まれてた方ですね、心理的にも精神的にもですね、苦しんでた、ウクライナ人女性の方が多いっていうのが、やっぱ事実じゃないですか。いろんなことがやっぱりウクライナで行われていたので、まあロシアのせいでいろんなことがあったので、傷ついてる方、心に傷ついてる方、それから精神的に参ってる方ってたくさんいらっしゃると思うんですよね。そういった人にですね、またさらに追い打ちをかけるようにこうやってダメージを与えていくっていうのはですね、本当人間のすることじゃないですし、最低な人間だと思いますけどね。で、さらにですね、会社もグルになってそれを隠蔽しようとするっていうですね、本当最低な会社ですよね。これが日本にある、日本に上場してる企業ですよ。他の国、あちらの国で上場していただいても、あちらの国の会社になってもらった方がいいんじゃないでしょうか。はい。底派ですよ。もう日本では底派ですよ。はい。こちらもいいねしておきたいと思います。続いてはですね、こちらのコメントです。TBS の社員って日本人が多いんでしたっけ？やたら国外からの社員が多かったと聞いたことがあるんですけど、その国外の性犯罪率も高かったと聞いたことがあるんですけど、あれ夢かなっていうのでですね、まさにその、性犯罪率が高い国の方が関わっていらっしゃるんでしょうか。今回の広報の中にもこういう方々が集まって、関わっていらっしゃるんでしょうか。そのあたりもぜひ教えていただきたいですけどね。こちらもいいねしておきたいと思います。はい。今回はですね、TBS の社員が、避難民のウクライナ人女性に対してですね、強引にですね、肉体関係を迫ったりですとか、気持ち悪い言葉をかけたりですとか、していたみたいですけども、TBS 会社としてはですね、否定してるんですよね。こうやってですね、無理のある否定をする TBS という会社についてですとか、今回の TBS の社員についてですね、皆さんどのようなご意見お持ちでしょうか。皆さんのご意見についてもですね、ぜひコメント欄でコメントいただけると嬉しいです。それからですね、今後もこういった興味深いニュースあればですね、どんどんご紹介していきたいと思いますので、ぜひですね、チャンネル登録の方もお願いします。あとはですね、概要欄にツイッターですとか、サブチャンネルの情報も載せていますので、ぜひですね、そちらもフォローですとか、チャンネル登録いただけると嬉しいです。はい、今回の動画はここまでになります。それではまた、次の動画で。